トリリオンゲーム、スノーマン・メグロレーン&今田美を、約20秒、見つめ合うデートシーンに、画面が見でいっぱい、覗き見してる気分、と反響殺到。スノーマンのメグロレンが主演を務める TBS 系金曜ドラマ、トリリオンゲーム、毎週金曜夜10時、の第8話が、1日に放送された。メグロと今田美代による、デートシーン、が話題を集めている。ネタバレありより大きい、メグロレン&今田美代の、デートシーン、が話題張る、メグロ、率いるトリリオンゲーム社はゲーム事業、テレビ事業で収益を大幅に伸ばしていった。一方、社長令嬢、桐姫、今田、が CEO となった動画配信サービスの D-REX はアジアの大手家電メーカーと業務提携し、テレビのリモコンに専用ボタンを設置、月額料金を1年完全無料にすると会見で発表。さらに、配信好調なトリリオンゲーム社への宣戦布告とも取れるような発言で場をざわつかせた。そんな中、春は話題となった D-REX 社の戦略への一発逆転案として、人気アニメスタジオポポラの新作の独占配信をぶち上げる。早速、春と学、佐野優と、で交渉に訪れるも、すでに桐姫が先手を打っており、自社ゲームのアニメ化を取り付けていた。